そう、ありがとう、嬉しい。そこからキャッチを。奇跡一発。ちょっと待って、こちらからもありがとうございます。ここまでいったらキャッチまでかける。皆さん、まずはこのピンのスピードにご注目ください。このピンの回転がだんだん低く速くなります。スピードアップ。よし、すごい。さらにごい。さらに3、2、1決める。いやー、皆さんお待たせしました。